こんにちは、作曲家の藤倉大です。今回は、僕にとっては3作目のオペラになる、アルマゲドンの夢という、原作は H.G. ウェルズの短編から来ています。もし僕がオペラ化した時にどれだけ膨らませることができるか、音楽で全てを語ることができるかっていう題材でないといけないので、この短編を読んだ時にはこう僕の音楽で最初から最後まで全てこう作っていける最高の題材じゃないかと思いました。詩人で脚本家であるハリー・ロスと今回、タッグを組むことができたんですけれども、そのハリーも僕もその二十歳ぐらいの時ですかね、からずっとなぜかあの電車の中から始まるオペラを書きたいと思っていたのですけれども、 H.G. ウェルズの原作も電車の中から始まるんですね。会ったこともない男2人が、電車の中で話し始めて、そこからだんだんとこう夢の中へ入っていくわけなんですけれども、夢の中の女性みたいな人も出てくるんですけども、それと同時に世界の終わりみたいな夢の方へどんどんとこう進んでいくっていう感じなんですね。電車の音というか電車の動きですよね、がその木管楽器やら弦楽器でこう表されているところもあれば、その、イギリス的といったらあれですけど、こう雨がザーザー降るっていうわけではなく、シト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 と降る感じっていうのをこう弦のハーモニクスやスタッカートなんかでこう斜めにこう降ってくるような感じの部分もあれば、僕にとっては美しいアリアですね。その、 あの夢の中の女性っていう人とこうすごくセンシュアルなシーンがあるんですけど、そういったところはこうオーケストラのふわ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 っとこう浮いてる感じで、そこに大変リリカルなメロディーが出てきたりするわけなんですけど、それが一気に世界の終わりの戦争に向かっていく、夢の人だと思ってた女性が実はあの予想もしていなかった人だったっていうようなことに、オペラのバージョンではそうなるんですけれども、コロナの期間、その夏あたりからずっとこれは上演できるのかっていう話をもちろんしてたわけなんですけど、やはりそのリディア・シュタイア監督が絶対このオペラは今やらなきゃいけないと、この世の中を描いたかのようなオペラがこう偶然にも書かれている、僕も含めてみんなにこう訴えていたのがすごく印象的だったんですけども、リハーサルをこうやって僕も見てると、あのその通りだと思うんですね。やっぱり今年11月にあの初演をされるために、この今の世の中のために書かれたっていうようなオペラになってしまったという、そのオペラは2年前に書かれてるわけですから、そのオペラに向かってその世の中が近づいてきたっていう感じですかね。それをぜひ、皆さん、あの世界初演この11月に、新国立劇場に、来てください、来てみてください。